はい、今ねどこにいるかっていうとね、秋田県の秋田市にいます。秋田のところで大町ってところ、大町だよね、大町ってところにいます。川沿いのところに駅からちょっとだけ離れるんだよね、駅向こうなんだけど、こんな感じでお店があります。今日日曜日なんでね、今日ちなみに何日かっていうと令和2年2020年の11月の29日日曜日で、昨日のが、まあ、それいたんだけど店やってたんだけど、まあ、こういう感じで実際に今日休みのところにいるんだよね。この川沿い、川がねちょっと風情があるんですよ。押し戻ったのかな、このところで、ね、城郭だったのかな、まあ、でとにかくそのところで大町で、そこのところ今からちょっとした繁華街になってるんで入っています。今はまずスズラン通り、飲み屋っすね、バーアラジンっていうので、なんかちょっと洒落た感じだよね。男性3000、4000、2500円、飲み放題、フリータイム、カラオケ歌放題、20-21、韓国クラブ、これ70分2500円、21って統一協会のある統一、でこんな感じで今ビルがあってね、あの J ルームってところ、パーティーレンタルスペースということで、1階から5階、ジャスマック秋田館ということで、1,2,3,4,5階まであって、まあ、この中にバーとか普通の居酒屋とかね、あとはスナックかな、キャバはあるのかな、ちょっとこれ名前からわからないけどね、まあこんな感じです。結構すごいね、まあ、こういったビル結構ね、やっぱり地方都市だとこういう全部がとかね結構あったりするんでね、うん、まあまあ首都圏なんかの東京歌舞伎町なんかと同じような感じはあると思うんだけどね。で今日は日曜日なんて、ここら辺のお店って普通に土曜日とかやってるんだけどね、うなぎの店とかね、今日はやっぱ日曜日で休みですね、うん、昨日のが本当に良かった、昨日ちょっと忙しかったんでなかったんだけど、まあこんな感じです。人は誰もいないです。で、ここね、茶碗屋ってとこなんだけど、秋田料理が食べれるお店として有名です。ここにしようかと思ったんだけど、今日ね、ちょっと他のアベヤにしちゃったんだけど、この茶碗屋も結構いいと思いますね。はい、だから秋田の料理食べたいのであれば、きりたんぽとか、ガマッコ鍋ってのは結構有名でね、ちょっとする鍋、ハタハタとかね、結構食べる。でこの比内屋ってとこもなんか良さそうですね。比内地鶏のお店ということで、焼き鳥、きりたんぽ鍋、海鮮を作り、郷土料理、稲庭にうどんね食べれますということで、5時から11時半まで年中無休、ゆったり120席もあるんだね。個室が7席だから7室か。秋田って生ハゲですから、この中で入れますよ。この中入ったら結構いい感じの雰囲気だと思うので、今日他のとこにしたんだけど、まあ、次回来た時はここにしたいかな。これなんか秋田の野菜村ってとこですね。そう、ここはなかなか良さそうですけど、あんまり人いないけどね。まあ、いろんな店入ってみたいです。こういう感じで。まず、もっきりあった居酒屋、ガールズバーもあった、酒場、魚酒場か、田舎料理というのが結構あります。で、まあこの辺りはスナックとかだよね、これ。スナック系があります。1回、2回。でも、ここやってんのか、今日は日曜日だけど休みとか休みなんだよね。あっぱれ寿司、あっぱれと、まあ日本の日の村ってなかなかいい感じですね。で、そっちも同じようにスナック、ラウンジもあるのかな、しゃぶしゃぶの店もあります。これはバーか、バイロ、これなんか良さげだよね。 GoTo クーポン取り扱えて、マルゲリータってこれイタリア料理じゃない、バルみたいな感じかな、ワインも売ってある。これもスナックか、スナックは結構保ってます。こんな風です。
これがセット。ニューフォーリンラブか。フォーリンラブっていうのは英語で言うと恋に落ちるってことですけど、90分、男性4000円、女性も3000円か。女性もいけるのか。こんな感じで、第3ビルでやってます。8時半から9時、10時、10時半、11時半から、8時半からやってるね、ショータイムってことで、ショータイムでね。こんな感じでフィリピンパブね、ピンパブがあります、スナック。まあ、こんな感じで歩いてますけど、なかなかですね、まあ、人はいないですけど、まあ、日曜日ってもあるからね、あんまり人いないと思うんだけど、韓国の焼肉、まあ、あとこんな感じでビルがね、けどこういうところに、まあ、フィリピンも多いよね、韓国も結構いるなって感じなんだ、フィリピンのスナック。このところなんか昔ながらの感じ、メゾンと村山ってなってますけど、その通りね、スーパーエンジェル超パブか、これ10時から60分が4000円と6時3000円ね、フリーゲームの代金は4000円か。まあ、なかなかいいですね、秋田もね、秋田合計3泊ですけど、4日間ですけど、なかなかいいとこだと思います。お店もね、結構まあ、きりたんぽとかね、秋田の料理美味しいですから、いろいろ食べるといいんじゃないかなって感じがします。しょっつる鍋、きりたんぽ、稲庭うどんとかね、いろいろあります。これがエルブランコビル、この中にまあいろんな店舗がありますね、でもあんま人がいないですね、全然ね。まあこのご時世だからあんま人いないっちゃ当然。これ面白いね、日中が最大で8時から18時で200円、たったの200円です。でも夜は、まあ、夜営業する店多いからね、夜の方が需要あるからか、18時から8時が1000円で、まあ、それでも安いけど、すごいなこれ。でもオールタイム2200円か。でもこれ最大で200円。今日はちょっと日曜日とか閉まってるけど、この案内所、秋田美人の店とかも来るな。こんな感じで案内所もこちら、全然していませんね。やっぱこのご時世だから結構みんな気をつけてるのかな。まあ大変だろうね、こう夜のお店もね、関係者も。